もちゃルームチャンネルです。ヤフーチャンネルです。今日はももちゃんはあとちょっとで世界中を1年生になります。イエーイ。なのでグッズを買ってきましたよ。学校の子ですね、まあ、ランドセルとか違いますよ。でもいろんななんかテープとかいろいろ買ってきました。なので今日は今日は紹介していきたいと思います。じゃあ紹介していきます。あっちは結構多いよ。あ、車でしたから。じゃあまずは一番必要なこちら。じゃあこれはなんだっけ。これは一番大切ですね。これは学校に使うものかな。そうだね。じゃん。これはなんか誘拐者とかいろいろいたり、こうやってリュックランドセルとかにレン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 って言ってる時に、レンレン君って言われてピーって鳴すの。これはそうやって言われただけで、ね、だからね、大事だね。これさ、腕につけるやつもあったんだよ。すごいよ。でもね、このリボンのも可愛かったな。腕につけるやつも買ったっけ。買ってない。そっちにした。あ、こっちにしたった。うん。あ、これでいつもね。うん。じゃあまだつけない方がいいな。これは絶対に使うものなんですけど。じゃあこれはなんかクレヨンかな、うん、クレヨンだっけ、なんだっけ。クレパ、クーピー。クーピーですね。ペンじゃなくってクレヨンではなくってクーピーで、これはいろんな色が入ってるんですよ。これ並べとこうか。うん、次いきますね。あ、これ結構いいかも。これは絶対使うの。じゃん、筆箱。筆箱は結構可愛かったし、ここ見てキラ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 で、これ結構おしゃれなんですよ。ここがね、なんかあんまり見えないんですけど、あ、よく見えてこんな感じになってますね。筆箱結構可愛いの選んで。ママ、これなんですか。これ、これ、あ、これはね、こう、すごいの、これね、お名前をさ、書くやつが、お名前を書く、なんていうんだ、テープみたいなので、こんな可愛いのがあったの。え、すごいと思うの。これお名前シール。そう、お名前シール可愛くない。え、これ貼れんの。そうで、切ってなんか貼れるみたいで、結構いい。あ、いいな、全部新しいの。そう、今だけのやっぱりすごかった。いいでしょ。今よく次が鉛筆。鉛筆はピンクと薄いピンク。あ、ちゃんと言った、ね、最初はダメ。あ、1年生はね、あんまり派手なの、あんまり可愛いのとかはダメだよね。そうそう、でも結構これとか可愛い。でも、今も最初1年生でこれ使ってた。そうそう、ね、これね、結構いい、赤鉛筆とか。あ、ほんと、うん、そう、可愛いじゃん。次は、じゃん、これはね、なんだっけ、マイネーム。マイネームかな、ピンクのとかあるの。マイネーム、マイネームですね、これはマイネームのピンク色バージョンです。お名前って、お前名前って何に書くの。いろんなのに上書きとかさ。ああ、それはママに書いてもらう、うん、まな、あ、間違ったじゃあ次がこの黄色とピンクとオレンジの鉛筆ですね。可愛いんだよこれ。結構鉛筆とかいっぱい入ってるんですよ。クーピーじゃなくクレヨンです。ママ、これってさ、クレヨンも使うの。そう、絵学校で言われたよ、うん、これはクレヨンね。あ、ママ、いろいろさ、学校行くときとかさ、うん、何使うか教えてよ。うん、いろいろこれは全部持っていくよとか、うん、お名前とか書くよとか言ってね。うん、クーピーとクレヨンってなんかいいか。さ、あとさ、これ学校ではさ、使うのかわかんない、使うと思うけど、これ粘土板。これ粘土板だっけ。そう、粘土板。だって読みますね、んど、ば。なんかね、粘土板はね、うちの学校ね、どっちでもいいって言われたの。なんか学校で貸してくれるよって言ってくれたんだけど、でももなんかそういうの気にするかなと思って買っといた。自分のがいいって。自分のでもいいの。自分でもいいんだけど、ない人は
は買わなくてもいいですよって言われたんだけど、ももなんかみんなが持ってて自分が持ってないとなんか悲しくなっちゃうかなと思って買っといた。ありがとうございます。そういうタイプでしょ。あとこれ、これもうさ、あのこれはこれすごいですよ。これさ、最初こんなんって思うよ。うん、思うよ。これさ、なんか黒、あのこれさ、あの黒い普通ペン、あのなんだっけ、あの黒いさ、うん、あのここにペンにとか、ね、それすごいよね。これさ、あのなんかこことかにつくんだけど、ボールペンじゃないですよ。ないっすよ。これ、これパチってできんだよ。すごいよね。すごい。これ結構すごい、うん、これ学校で使います。いいですね。これで、これってさ、1年生使っていいのかな。いいんじゃない。なんかでも最先端すぎるね。見たことない。そう、見たことないよね。え、あ、これ岩野です。これ岩野。え、岩野入ってた。あ、岩野だった。あ、そうそうそう、ありがとう。普通に一緒に買った。あとこれ、ハサミ。ハサミはちゃんとしたやつの方が切れます。うん、そうだね。おせんさんのもあったけど、かわいいのよりも機能的なのにしたね。うん、これ結構いい感じのやつやったな、ハサミ。まだまだあるんですよ、でも。これ、ねえ、のりってこれでいいの？のり。うん、そう。そういうのが言ってた。ね、1年生さ、なんか先生とかに教えてくれるの？教えてくれるよ。本当に？教えてくれる？うん、え、オナロ先生でも？うん、なんかみんな優しいよ。1年生？1年生？うん、みんな優しいよ、学校の先生。かわいい。要は最初って教えてくれるの？何を？いろいろ。いろいろ教えてくれるよね。これとか。これとか。教えてくれるに決まってんじゃん。本当に？消しゴムがこちらですね。こちらが消しゴムです。ちゃんとお名前書くんですけど、これ。これ写していい？ママ。どれ？いいよ。次が消しゴムですね。でね、ピンク、あ、薄いピンクと濃いピンクでなんですけど、うん、こうやってね、消しゴムの、あ、これとかできそう。見て、ママ。見て。積み木でやる。あ、ドミノ？うん、ドミノ。ドミノとかやる。一個目はこちらで、最後でっかいよ。めちゃくちゃでっかい。これだって、ありがとう。見て、でかくない？これじゃん。これはなんだって、あ、防災図形。そう、防災図形。これちょっと待って、これ透明だからって忘れられてるよ。そうだった。黒にさ、すみません。これが、これが、透明の、透明の。最初はこれじゃないとダメなんだよ、ね、長さとかも決まってて、ね、A4 っていうやつ、A4 も作る、普通とかな、ね、A4、 いや、これは防災的、防災的反応。ユアと一緒だよね。ユアと同じ。 A4 なの。 A4 なの。あと防災図形をしま入れるバッグかな。バッグです。防災図形でかくない？うん、うん、いいよ。いいよ。次がこれなんだっけ、ママ。これは体操着袋かな。これが体操着袋って、あ、この体操着を入れるのか。そう。あの、いろいろズボンとか。そう。これ2個買った。そう、たくさん。うん？そう、あれ？ 2 個買ったっけ？でもこれさ、これ編んだ後に、あとでもう違うお店にもっといいのあったんだ。これなんだっけ、もう給食袋、ママ。これそう、あのナプキンを入れて持って。ナプキンってあの、これでしょ。待って、これでしょ。給食をさ、引くやつね。これも、これも入れるやつですね、これ。そう、どっちも入れるやつ。これとか可愛いよ。これさ、最初これ四角で、これはなんでって思うんだけどさ、これとか給食袋。はいね、あと次がこれが、あの給食袋、あ、給食袋にこうやって入れるんですよ、見て。入れるの、入れるの。これだ、そうだっけ。そうだっけ。あれ、これ、これもそうだっけ。これなんだ。それはね、あ、それはね、ハンカチとして買っといた。ハンカチとか結構使うからさ、可愛いのがあるうちに買っとこうと思って。いい感じ。
うん。これ2個買ったっけ。あと何がある？あれ2個買った。うん。あ、そうだ。あとやらきったかな。うん。まあ結構あるけど。これ、これはなんだっけ。それも究極のナッピー。いっぱい買っといたの、ナッピーはほら。毎日使うから。あれ？もうちょっと違うくない？あれ？あれ？似てる。あれ？え？間違えて同じの買った。え？嘘でしょ？え、見てよ。同じの買っちゃった。え、じゃあさ、うん、あ、学校行った時さ、同じだ。違う。あれ違くないでも見て見て違うよね。あれ違くない。えいや同じだよ。これ1個しかない。んこれ1個しかない。あれ本当。あとこれ、うん、これなんだ。これ可愛いよね。これもこれも入れるやつだ。見せて見せて。カメラに見せなくなっちゃってるよ。もうキララさんですね。これも金色ブック。キララさんってすごい怖かった。キララ今年すごい。次がじゃんこうやって切るの。うん。あとこれはズボンですね。で、ちょっと待って。どうかな、ママ。これ、どう？いいじゃない。これは、あの、ですね。体操着。あと、これが上履き。え、ママ、こんなももちゃんでかくないよ。ん？あれ？あ、ヨンゴ買ったヨンゴだって。ヨンゴだ、これ。ああ、そうそうそう。で、これがももちゃんの上書き。16センチだ。そう、うん、19センチかな。19ね。上書きです。次が、ママ、これ何？これね、ランドセルにつけるカバー。雨とかから、ね、守るためのね。これは、かわいい、ね。あ、ちょっと光ってる。光ってる。うん。こうやって、かわいいやつなの。うん、うわー、たっぷり。で、これ、あ、これ今日見つけたやつだ。あー、かわいいよね、それね。すごいかわいい。こうやってここにつけるんだよ。似合う。あー、気取ってるよ。それだけ？え、まだあるよ。すごい、たくさん。あ、これもこれですね。これ見て、化粧品で。次が、うん、あ、帽子だ。こちら。カッパ、カッパ可愛いよね。可愛い、めっちゃ可愛い。あ、これめっちゃくちゃ可愛いね。うん、じゃん。ああ、シンデレラの傘だ。じゃあキラキラのとこ見せたから。刺さなくていいけど、そこ見せた。キラキラでしょ。ダイヤモンドみたいね。うん。うん。もし今日転んだとこ結構すごいね。ちょっと硬いかな。練習だね。頑張れ。ということで、もちはこんな感じです。すごいあるね。感じです。いっぱいあります。こんな感じ。楽しいね。これは一個しか。なんでそんな悲しいの？そんなに悲しいか。本当だ。ね、皆さん1年生のグッズはどうでしょうか。参考になりましたでしょうか。これから1年生になる方はぜひ参考にしてください。でも学校によってね、厳しいのとか厳しくないとかいろいろあると思うのでね、まあこんなものをうちは買いましたっていう感じです。これすごいね。レモンジャーキーみたい。あ、ほんとすごいよね。ほんと最近。いや、ほんと最近すごい。昔とかじゃない。